皆さんこんにちは。聖書の御言葉をご紹介します。詩編127編の一節。主が家を建てられるのでなければ、建てる者の勤労は虚しい。主が町を作られるのでなければ、守る者の冷めているのは虚しい。先週は教団総会のためにお祈りをいただきありがとうございました。皆さんの祈りに支えられて一つとなって教団が前進していく決意を新たにさせられる、そのような総会になったと感じています。今週は11月19日水曜日に教団本部施設の建築祈祷会が行われます。実は今回が最後の建築祈祷会となります。ぜひ多くの方々にご出席いただき、教団本部施設を剣道することができた恵みに感謝し、主が祈りを聞いてくださった恵みを分かち合うひとときとなればと願っております。そしてこの建築祈祷会では、私たち祈祷推進委員会からのお知らせがありますので、ぜひご出席くださればと思います。教団本部施設は完成しましたが、教団としては一つとなり、神の栄光を表していくために、引き続き祈っていく必要があります。この日本アッセンブリーズ・オブ・ゴッド教団を、主が立て上げてくださると信じて、引き続きお祈りをしていきましょう。そして、皆さんの所属している教会とともに、いくつかの教会のために心を合わせて祈りましょう。今週は九州教区の5つの教会のために祈ります。川浦キリスト教会、牛深キリスト教会、鹿児島親愛教会、宮崎聖書キリスト教会、佐伯聖書キリスト教会のために祈りましょう。じゃがーじゃがそれでは、御霊による大ざる前進エバーオンワードインザスピリット